ついたんですよ。しかもそこでもやっちゃう。よし。なんか火ついてきた？うん。あ、消えちゃった。お、来た。一気についたの。綺麗なのかな、これは。ついた。つきました。イエーイ、やっとです。次これ買うときは絶対液体のやつにしよう、着火剤は。ダメだ、これ。ここまで来てやっとついたのか。もう大丈夫かな。はい。もうあんなにあったのにもうなくなっちゃったね。
そしてこの木はいつまで燃えるんだ。丸い木は、丸太は何時間も夜中ずっと燃えてんの。カメラで見ると隣との差がすごいよ。火柱が開く。あとデッキまで上がっちゃってるもん。デッキの上まで。動いてきた。やっとか。隣がすごいな。よく落ちるね。
少しだこいつが。枝葉木はさ、その持ち越しはしないの？次のキャンプもしない。湿気ちゃうから。そう。よし、持ってきたら全部これで持ってかな。あとは買った色だよ。サンタモも買ってきた。クソでけえ枝。少しちょうだいって。少しだけちょうだい。しちゃったら。